どうも皆さんこんにちは、キヨキヨです。はい、ゴエモンセカンドからの、動画となります。クラッシュさん11番が敵の1番を攻めてくれました。編成を見てもらえば分かる通り天才ハイブリッド、早速見ていくことにしましょう。まずこのベースがね、星3を絶対に取られたくない配置なんですよ。もう星には別にどうでもいいよって感じなんですけど、星3を絶対取られたくない一員となっております。早速見ていくことにしましょう。ですね、はい、このようにまず対空砲をライトニング、そしてアースクウェイクの呪文で破壊していきました。対残り対空砲が3本、そして援軍とアーチャークイーンがいます。そしてね、やっぱりね、相手の1番ということでアーチャークイーンもレベル30なんですよね。敵のこちらが23であったり、バーバリアンキングがレベル15ってことで、そのヒーローのゴリ押し感っていうのが一切ないんですね。やはりそのヒーローが低くて、こういうもう最強の強いベースから星3を取れるっていうのは本当に上手い方でじゃないとですね、取れないんですよね。はい、そしてまずドラバルが出てきました。これもレベルマックスのドラゴンとバルーンですよ。いやー、これね、ほんと嫌ですよね。さあ、ここでフィストも発動していって、陸部隊でですね、対空砲1本、そしてアーチャークイーンの処理、そして援軍の処理をしております。さあ、ここで空パートに移りました。ババンねえ、ここで、ラバルを流し込んでいくんですけれども、こちら非常にね安定していてうまいですね。はい、そしてまあラブハンドを回していくということで、ライトニング2発、そしてアースクエイク1発、そしてヒーロー部隊、ヒーロー部隊、まあ陸部隊ですね、そこでポイズン1発ということで、残る呪文がヘイスト1発ということなので、結構ね、空部隊がシビアになってしまうんですけれども、このようにラバハウンドにしっかりとターゲットを集めてバルーンを回していくことによってですね、もう革命的な攻め方だと思いますね。そしてこちらテスラもですね、しっかりとターゲット取ってバルーンの数が結構すごいので、そしてまずアーチャークイーンがクロークを残して残っているんですよね。これ本当にうまい証拠ですよ。やはりその陸のパートをしている時に空を流すんですけれども、空に移行するタイミングが少しでも遅いと、やはりアーチャークイーンが攻撃を受け始めてしまいますので、こちら本当にうまいリプレイだなと思いますね。なのでぜひとも皆さん、こういうリプレイを見て、あのですね、やはりそのこんなベースなぞるのではなくて、こんなベース見たことねえよと、このベース出てこないとこの攻め方真似できないじゃんということではなくてですね、このノウハウといいますか、このやり方を身につけてからいろいろなベースに、チャレンジしていくということがですね、まあ、クラッシュオブクラウンのいいところだと思いますので、ぜひとも皆さんそれやってみてください。ほんとね、まあ、編成に関してはこれが一番いいんじゃないかなって僕的には思います。はい、なのでぜひとも皆さんやってみてください。天才ハイブリッドでした。ご視聴おろしょー、じゃんじゃん、チャンネル登録してね。チャンネル登録をしていただけると私のモチベーションがぐーっと上がりますので、ぜひとも皆さんチャンネル登録よろしくお願いいたします。